それでは芦澤選手の試合後インタビュー始めたいと思います。よろしくお願いします。まず、試合を終えた率直な感想をお聞かせいただけますでしょうか。普通に俺の負けっすね。負けっすだけど別にまたやるよ。普通にこんなんで俺折れないし、なんかこう普通に乾杯。 あいつ強かった、それだけ。はい、ありがとうございます。その乾杯とおっしゃいましたが、その相手のイメージというのは戦う前と後と違うところはありましたでしょうか。いや、ないですね。一緒っすね。まあ一緒っすけど、もっと打ち合ってくるかと思ったら、あっちの方が冷静だったっすね、俺より。はい、あいつ練習してきたんですよ。ありがとうございます。今回東京ドームでの試合、まあ、入場もかなりすごいパフォーマンスされてましたけど、はい、印象はいかがでしたか。いや、最高だね。最高。俺が やるだけの大会。俺はファイターとしてね、俺はアンチも多いしファンも多いけど、俺がやられるとこ見たい人間もいっぱいいるからね。だから俺が派手にやられたでしょ。いい仕事したわって感じですね。ありがとうございます。それでは試合を終えたばかりなんですが、今後の展望というのを教えていただけますか。いろいろ考えてることあるんですよ。はい、まあ、楽しみにしてください。ちょっといろいろ考えてることがあって、勝っても負けてもいろいろ考えてることがあったんで、楽しみにしてください。ありがとうございます。それでは続いて、あ、すみません、マスコミのインタビューがありますので、はい、マスコミの皆さん、質疑応答、ご質問ある方いらっしゃいましたらお願いいたします。はい、私はやってみた感覚、ライターの橋本です。やってみた感覚としては、もっとバチバチに来るつもりが向こうは落ち着いてたっていう感じだし、先のあいつの攻撃が俺に当たっちゃっただけだと思うんでね。俺のやりたいプランにはまれば俺が勝ったし、まあ先に当てられちゃったね、当てられちゃったなって感じ。まあ でも俺はね、その後やられても俺は行くからね。足沢流星見せれたなって。別にルールで負けたけど、俺別に負けてないしって感じです。オープンフィンガーの打ちごたえ、逆にダメージどうでした。いやー、覚えてないですね、今回。でも別に最高でしたよ。はい、最高だったっすね。ありがとうございます。その他ご質問ある方。はい、英語学大のマコです。終わってみて、今ヤーマン選手にこうどんな感情がありますか。普通にあいつお前強かったねぐらいな感じですね。真面目じゃないですか、あいつ。真面目な格闘家として真面目にやってきたじゃないですか。俺の方が真面目じゃなかったのかって感じ。まああと、まああいつの方が普通に単純に頑張ったんですよ。今回の週切り練習したんですよ。あ、俺ちょっとそれ違かったなって思って。でも必ずやるっす。でも普通に練習とかじゃなくて、あいつの方が強かっただけなしですね。はい。ただ別に俺次やったら絶対次勝てるしって思ってるんで。ただ別に今回の試合は負けたけど、別に終わりじゃないし、これからもやるんで、はい、大丈夫です。俺は余裕です。なんかリング上で言葉を交わしてたようですが、はい、どんなことを。お前強かったよって、お前の勝ちだよ話です。はい、ただ別に次やったら俺勝つよ。はい、じゃあ、こう憎しみとか怒りっていうのはない。もうはないっすね。ファイターじゃないですか、いつも。はい、俺もファイターなんで。ファイターとしてやられるのも仕事だし、勝つのも仕事なんで。はい、俺が一番東京ドームぶち上げたんじゃないですか。はい、ありがとうございます。他ございますか。ご質問よろしいでしょうか。はい、それでは芦澤選手の試合後インタビュー終了となります。ありがとうございます。ではヤーマン選手の試合後インタビュー始めたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。まず試合を終えた率直な感想をお聞かせいただけますでしょうか。率直な感想、そうですね、まあもう最高の一言じゃないですかね。やっぱ格闘技の最高峰の舞台で、まあ、最高の勝ち方ができて、で、まあ、最高の相手がいて、本当最高の一言ですね。これ以外になんか言葉見当たらないですね。ありがとうございます。対戦を終えて相手の印象というのは戦う前と後と違いましたでしょうか。そうですね、まあもっとアウトボクシングをしてくると思ってたんですよ。
でも意外と、まあ、意外とっていうかやっぱりこうお互いにやっぱ盛り上げこの会場を盛り上げようっていう気持ちが多分お互いにあってで向こうも打ち合ってきましたし、まあ、自分もまあ元から打ち合う、予定だったんでまあそこの違いはありましたね。もっとアウトボクシングをしてくると思ってました。ありがとうございます。入場から かなり派手なこうパフォーマンスされておりましたが東京ドームの印象というのはいかがでしたでしょうか。東京ドームの印象、まあ、まあそうですね、入場に関しては、まあ、やっぱり相手の芦澤選手も入場力を入れてくるん で芦澤選手が先に入場してその後自分が入場でなんかしょぼい入場だったら絶対にシーンってなりそうだったんでもう本当入場からあの試合まで負けねえぞって思ってたんでまあ、そういった意味で今回はちょっと入場をいつもと変えてみたんですけど、まあ、東京ドームの入場そうですね、まあ、多分東京ドームっていうより、まあ、最高のパフォーマーと一緒に入場できたことが良、まあ、かったですね。本当一生残ると思うんでこの世紀の一戦はそれを、まあ、一生残るパフォーマンスを、まあ、最高のパフォーマーと残したっていうのがいいのかなって思いました。ありがとうございます。ファンからかなり注目をされていた試合に、今回勝利しました。今後の展望というのを教えていただけますか。そうですね、やっぱりなんかその自分の挑戦するところをやっぱこう応援してくださる方に見てもらいたいなと思っててやっぱり新しいことに挑戦したいなと思っていて、まあ、MMA 挑戦したいなって今年中に思ってます。ありがとうございます。それでは引き続き、マスコミの方の質疑応答です。ご質問ある方はいお願いします。スポーツライターの瀬ですけどもお疲れ様でした。お疲れ様でした。入場ゲートが出てきた時に見えた景色ってどんな感じでした。そうですね、もうあこれが最高峰の景色かみたいな、もうこれ以上の景色は、まあ、今後見れるのかなみたいな、そういうどちらかというと明日最高っていうのとこれからこの景色を見れるのかなっていう両方の感情がありましたね。勝利 KO 勝利して戻って控え室戻ってきた時周りの人のこの反応反響ってどうだったんですか。反響そうですね、まあやっぱ今回 KO 少ないんで、まあ面白かったっていう声が多かったですね。まああとツイッターもなんかトレンド入りしてるみたいでまたまあ自分の試合があったらツイッターの日本のトレンドに入るっていうもう恒例になってきたんでまあトレンド男として頑張っていますこれからも。今芦澤選手に対する感情というのはどんな感じですか。いやまあ本当にありがとうですね。相手の芦澤選手がこう相手が芦澤選手じゃなかったらこんなに試合盛り上がらなかったと思いますし、まあ試合前はいろいろありましたけど、まあ、試合が終わってこうなんていうんですかね、拳を合わせて自分はもう その芦澤選手は勝ちに徹してくると思ったんですよ。でも打ち合いに来た、やっぱそこはもう男として認めるしかないですよね。だってこんなこと言ったら批判とかあるかもしれないですけど、やっぱ自分の土俵なんで今回62キロオープンフィンガー自分の土俵に来て相手からしたら相手の土俵で戦ってるわけ でそこで相手の作戦の中に入ってきて戦うってやっぱ普通の選手ってできないと思うんですよ。自分の得意は打ち合いでそれも分かってるわけ でそこで入ってきてやってるんでやっぱもう男として認めるしかないですよね。気合はすげえなみたいなそういう印象ですね。わかりました、ありがとうございます。またご質問いかがですか。ご質問ある方あよろしいですか。はい、ではこちら、はい、お願いします。エンカウントの島田と申します。お疲れ様です。先ほど芦澤さんが芦澤さんとのリングで話してた時に次やったら絶対勝つっていうふうに言ったって言ってたんですけど実際どんな話をさあそこでされてたんですか。
次やったら絶対勝つって勝つってまあそうですね、まあ、こっちの土俵でやってくれてありがとうっていうのを伝えて、まあ、やっぱ自分は試合が終わったらやっぱノーサイドだと思ってるんで、まあ、あれ感謝の言葉を伝えたって感じですね。あともう一つ入場のところなんですけれども、パフォーマーの方々ってどういった方々なんですか？バーレスク東京っていう六本木にある、なんていうんですかね、はい、お店の方々 でその方、もう本当なんですかね、もう東京のショーのもう一番トップの方々みたいな。あ、そうで、いろいろ演出も考えてもらって、なんかネット上には埼玉のキャバ嬢を出てきたっていう声があったんですけど、ね、いやもう本当バーレスク東京っていうトップダンス、本当まあ日本のトップトップパフォーマーの方々ですね、うん、それはずっと練ってたんですか、ああいう入場しようって？そうですね、もう、試合が決まって、まあ、相手が芦田選手ってなって、絶対パフォーマンスしてくるよね、でこっちしなかったら盛り上がらないよねみたいな感じで、まあ1ヶ月前ぐらいから練ってました。 ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では続いて、あ、ゴンカクタイクマコウです。お願いします。その入場パフォーマンスなんですけど、総額おいくらぐらいかかったんですか？もうバーレスク東京さんのご厚意で全部タダでやってもらってます。まあ、試合の後試合なんですけども、その勝敗を分けたのって、そのオープンフィンガーグローブに慣れてる慣れてないっていうのは大きかったんですか？あ、まあ大きかったっすね、そこはやっぱり。でもまあ、そこ大きいと思うんですけど、多分普通のグローブでやっても結果変わんなかったと思います。もう作戦通りで倒したんで、もう試合前のもうこれで倒そうっていう、それ通りにやって、もうそれ通りにもう動いただけなん でグローブでもオープンフィンガーでも結果は変わらなかったかなって感じですね。そこのことをぜひ言葉で説明してほしいんですけど。あ、作戦ですか、はい。まあ結構芦田選手って打ってくるときに前手の、まあ、ガード下がるんですよ。なんで、でそれまでの、まあ、西本戦もそうですし、まあ、その前の試合も全部最初左フックでダウンもらってるんですよね。なんで結構左フックでもすぐ立つというか、なんで左フックでその1回効かして、でもこれは倒す左フックじゃなくて当てる左フックで、最後は右フックで倒そうっていうので、でこの右フックもこの前のドネアと井上の試合あったじゃないですか、井上尚弥選手の、あの試合からちょっとインスピレーションをもらって、左をチョンって出してガード下げさせて、そこに右フックを合わせるっていう練習をずっとやってたんですよ。で今回ももうその左チョンって出して、最後右フックで倒したんで、もう本当練習通りです。練習でやったことしかやってないですっていう作戦ですね。もう倒したのも絶対右フックっていうのを決めてたんで。冷静ですね。いやもうなんか今回一番冷静でしたね、今までの試合の中で。あとその MMA の方に行くということなんですけど、これはどうなんですか、二刀流でやるんですか、それともこれから MMA に専念するんですか？二刀流でやろうと思ってます。 MMA もやりますし、まあ、ライズの大会も出ます。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございます。他ございますか？はい、それではヤーマン選手の試合後インタビュー終了となります。最後立っていただいて。